関東機械協同組合さんで、この横フライス板を、落札いたしましたので、本日は関東機械さんにはこのように多くの機械が、ございます。皆さんもいかがでしょうか。東に行けばいいですね。はい。無事に、固定をいたしました。荷物を揺らしてもトラックの荷台が揺れているので、これで安全になると思います。無事に到着いたしました。今から下ろします。ガチャを外しております。